と4匹釣ってこの中に入れてたんだ。いや、もう横殴りの雨でひどくて車の中でちょっと寝てたんですよ。で戻ってきたらカラス群がってて、なんか一匹だけ放置されてんの。いや、つうかこれちゃんと入ってたのに、この中にこのビニール袋、ゴミ袋の中にこれ魚入れそうに出したの。いや、ありえねえマジで。仕事帰りにずっとやってきたのにこれ投げてくる。ほんと最悪。死にたくなる。気を取り直してダメ元で何かやってみます。じゃあね。